来た。登山連中か。真っ先が竹千半平太か。よか面構えしとる。南海土佐の黒龍、まさに大きな龍だ。吉田東洋を切り、一気に反論を金の上統一、一躍諸藩との応接がたか。弱点土佐も売り出しとるな。京都へやってきてまだ二月そこそこのくせに。お、岡田だ。岡田伊蔵だ。あれがか、あん男が薩摩の田中新兵衛と並び称されとる。長いダンビラだ。肥前忠義中がまるで天秤棒体。胸張ってそっくり返っちょる。もう何人切った。島田左近を手始めに、村山和江、香川はじめ、綾香氏、文吉、宇郷玄武、以下七八人は確かだな。竹地は確かにすごか腕じゃ。ばってん土佐藩が今注目を浴びとるのは岡田伊蔵がおるからじゃ。黒龍のもとに狼ありか。